祈ってんのか、光。やめとけよ。んなことに意味があるなら。そいつらは砂の中にいねえ。今頃。祈ってなどいない。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は。友のために時間だ、王子殿。行こう、リツ。ビビんなよ、光。そのまま返す。俺は成り上がるんだ。天にこんな地べたで死んでたまるかい。心強いな、リツ。進むぞ。いざ。やっほどめだ。このまま進むぞ、リツ。おう、よし。光殿の活躍で敵がひるんだ。今こそ好機だ。時は来た。我ら九国が砂漠の覇権を握る時だ。無限殿が率いるのは荒れ狂う風となり、南の軍勢を散らしましょう。そして交尾で木をうかがう砂たちが、風が開く道を砂が舞うのです。火山、相も変わらず見事なす。戦場のすべてを見通すその目。五分。戦に運などない。弱者の屍の上に強者が城を置き、ひっそべ不国の砂嵐よ。下船な南の民どもに。うーん、鬼神のごとき強さ。あれは九国の赤き鎧。アゲハ。はっ。サチ分隊長。光、振り返るな。光、無事か。我らは気高き九国の砂。背中は任されたぞ、光。ではこちらも任されよう。やっ
どうせな。あ、やっつらなく。ここからだ。ごめん。行くぞ。会心の槍。待て、リーツ。勝負はついた。無駄に血を流すこと。光。来たな。あれが敵の総大将。散っていった友のため、負けはせぬ。おれ、クック。我ら同胞の仇。行くぞ、見なよ。雷鳴、参る。どう攻める？なり払う。ここからだ。乱れ斬り、今だ。行くぞ。あ、これでどうだ。クククに忠誠を。終わりだ。まだだ。貴様らの、はあ、兄上。軟弱めが。敵に情けをかけるとは。敵将は討ち取った。勝利だ。陛下、この栄光を得るため多くの血が流れた。しかしよくぞ勝ち取った、無限光。南が下り、敵はついえた。陛下。光よ、よ、兄上。敵将が今はに我らを呪われし一族と。やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。気にするな。兄上も聞こえるのですか、あの声が。
無限将軍に栄光を。その体験により苦国は勝利へ導かれました。貴様もよくやったな。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。強き苦国にふさわしくない。お前は強えよ、光。敵将を追い詰めたんだ。何を言う。皆の力だ。幼い頃から一度も剣でお前に勝ってね。王子なのに実力で兵の分隊長まで任されてよ。下民での俺から見りゃお前は雲の。リツ、何を言う。そうかよ。また死に損なったな、光よ。長い戦いだった。失った同士に共に戦えて光栄だった。我ら名家は苦国の槍。おや、もう一人の功労者をお忘れか。忘れぬさ、火山。そなた勝利こそ史上の美酒なり。今宵の酒はうまい。いや、祝杯をあげるにはまだ早い。戦はまだ続く。それまでは辛抱だ、火山。やれやれ、光殿は相変わらず真面目だな。すべての戦に決着がついたとき。ああ、様、今日も精が出ますな。ほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ。え、違いね。光様、俺にも教えてくれよ。いいだろう。棒切れとて抜いたなら容赦はせんぞ。筋は悪くない。次は脇を締めることだ。およしなさい、殿下。下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った。何が友ですか。下民は腐った飯を漁る国の恥です。同じ苦国の民だ。侮辱するな。決して。失礼を。
うちの領主様をなめんなよ。光様、ありが、俺らを大事にしてくれる最高の領主様だ。礼には及ばぬ。民あっての国だ。光様、どうした月？酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして、私たちでは。分かった、すぐに行こう。と思ってる。む、戦は終わったんだ。兵隊がでかい顔すんな。無礼な客らしいな。光様だ、助かったぜ。城を追い出された光王子か。格下げってやつか。王から見放てめえ、言わせときゃ。王はもうご老体だ。いっ、もうじき無限将軍に王座を譲るだろうさ。わかったら酒をつけ。俺は無限将軍の。騒がしいな。静かにしてもらおうか。なんだ王子殿。騒ぎたいなら俺が相手になろう。その剣抜いたのなら覚悟を持てよ。いざいざ。やっ、おい、こちらの番だな。せい、いざ殿のために使わせる。政治はいい、剣が錆びる。ま、さて、おとなしくお帰り願おうか。さすが光様。邪魔したな。酒を楽しんでくれ。光様、ありがとうございました。礼など。俺はあなた様が城下町の領主になられて本当によかった。見てください、皆の顔を。
ご無沙汰しております。弁慶、そなたが一人で城下に来るとは珍しいな。何かあったのか。殿下、何も聞かずに西の城郭へお越し、折り入ってお話がございます。わかった。それでは西の城郭にて。勝負だ。いざ。ここからだ。こちら。これでどうだ。よし。九国の誇りとともに。まだまだだな。いい技だ。陛下、なぜ城下へお呼びくだされば城へ伺いました。城では語れぬことだ。光よ、余は生涯を戦いに明け暮れ多くの血を流し、その先にあるものは。光よ、お前は九国に何を。友です。共に生き同じ志を抱く仲間です。私は願っています、争いのない血の流れぬよう。城下を任せたのは資質を見極めるためだった。そして見事お光よ、お前に九国の次なる王を任せ。陛下、何を。私などふさわしくありません。無限は欲深い。あやつの軍に不穏な動きがある。猶予はない。軍の動きを抑え、お前を王に迎える備えをする。考えてくれ光よ。父上、私も願っております。光様が王となる九国を。しかし軍の不穏な動きとは。兄上は何を考えている。探りを入れてみるか。事情を知る者に。
あの男。確か城で重宝している商人だ。あの男ならば事情ただでは口を割らないだろうが。頼もう。九国城の状況を知りたい。城へぶっ。ええ、お。しかし、それには相応の礼はしよう。さすが領主様、よう知っておいでだ。九国軍に大量の武器が運び込まれると噂があります。兵の話を耳にしました。無限将軍と武器商人が英雄の丘で無限将軍は やはり父上の話、話をせねば。問うのだ兄上に。密会があるという英雄の丘へ行こう。行くぞ。ここからだ。行くぞ。いや。政治はいい。剣が錆びる。誇りと共に。人の気配はない。兄上は、戦の話が本当であれば。
お呼びですか、陛下。家宝の剣を手にし数百年、クケは砂漠を赤く染め続けた。栄華とは犠牲を伴うもの。無限よ、お前、力です。力なき無数の弱者は、それがよ、力こそが。呼んだのは他でもない。存じ上げています、我が弟光に。何？陛下、あなた様を取り戻してやるぞ。よう、光。俺はあれから兵隊長にまでなったぜ。お前は雲の上から落っこちたみたいだがな。リツ、なぜこ。無限様と武器商人の密会があるはずなのに。光、お前は罠にかかったの。あの王は終わった。始まったか。リツ、そこをどけ。国は動いてたんだよ、王子。無限将軍はで、光。リツ、なぜだ。俺は成り上がりたいだけだ。無限様は約束してくれた。お前の首を差し出せば、将軍。そういうわけだ。俺は。リス。いいぜ、お前を砂に埋めたらな。リス、こちらの番だな。乱れ尻。こちらの番だな。ここからだ。こちらの番だな。これでどうだ。まだだ。いざ使う。こちらの場。これでどう。いざ。ここからだ。殿のために。
ざ。使うぞ。これでどうだ。ここからだ。こちらの番だな。使おう。行くぞ。こちらの番だ。そこをどけ。これでどうだ。いざ。戦いの最中によそ見か。随分と舐められたもんだ。俺とお前じゃもう格ってもんが違う。町に戻りたきゃ。不本意だが、使おう。こちらの番だな。よっ、いざ。そこをどけ。行くぞ。この力は裁く。使うぞ。いざ。こちらの番だな。これでどうだ。こちらの番だな。ここからだ。これでどうだ。こちらこの力は世辞はいい。剣が錆びる。強い。くそ。俺とお前とどうした。何を見てる。勝負はついた。光。力
が流れてんだろ。切り刻めよ、そいつ。黙れ、貴様は。呪われし一族、行かねば、シロイ。放ちました。光様、どうかその陛下、あなた様は老いた。取り戻してやるぞ。光が王だと。光こそ九国の王たる資質がある。ほう、なんだそれ。わからぬ。貴様にはな。少子、自ら剣を捨て安寧に身を隠した王よ。貴様が気づいたものは幻。世が真なる城を築いてやろう。私が九国を導いてみせます。無限は兄弟だ。国を離れ、かつてもなく九国に光を。か弱き王だった。
他に志す。よこそが絶対な。戦の豪華に世を包もう。わっ。父上は苦国を戦に、そして俺を信じてくれた。とも無限、貴様に苦国は奪わせん。父上の意志を継ぎ、俺、貴様のような軟弱がか。なぜ城下に火を放った。だが貴様が死ねば世に歯向かうやもしれん。目は摘み取るものよ。無縁。貴様、少子な不定よ。言ったはずだ、クケの名を汚す。無限。殿下。弁慶。やつめ、我が兵の包囲を突破したか。殿下、ここはお任せよ。あなた様こそが。陛下はその道を信じられた。そ、この弁慶、若輩どもにやられはしませぬ。どうかかつての同胞をお集めください。どうか。クコクの話聞きます。クコクがどうかしたのか。弟王子が反乱を起こして兄王子と争いになったらしいんだ。王様が亡くなって兄王子が後を継いだとか。なんてこった。ここんとこ戦も。まずは海を渡り東に向かう。東の学者の都と呼ばれる町、カザー、オヌ、待っていろ、クコクよ、必ず戻るぞ。